ますね。はい、このクレッソンってめちゃめちゃ栄養ありますよね。そうなんですね。葉っぱのところ肺にすごいんですよね。なんかにすごいんですよ。肺にいいですか？なんかに、なんかに栄養は多少そうでしょう。笠原さん、お店リニューアルされましたけれども、ありがとうございます。そうなんです。あ、そうなんですか。お店ではクレソンどのように使うんですか？リニューアルしたお店ではですね、クレソンをお浸しにしたりとかですね。賛否両論がですか？あ、そうなんですよ。実はね、地味にリニューアルしましたね。もうおひたし、クレソンはおひたしに使ったりとか、あとあのクレソンはですね、わさび科なんで、実はね、こう和食と相性いいんですよね。お刺身のあのつま代わりにね、添えたりとかしてもとても美味しいです。はい、なんか洋のイメージがある、うん、そうなんですけどもね。ありますよね。もう完全に茎と分けるんですね。はい、完全に葉っぱと茎でまずこれで分けてしまいますね。はい、で続いて麺つゆを作っていきたいと思いますね。はい、こう麺にね、もうこちらにカツオと昆布のお出汁入っていますね。はい、ここに調味料を加えていきます。これお醤油です。はい、お醤油。でみりんですね。みりん。はい、でさらに、ね、こちらに加えるのがね、こちらのすだちでございます。はい、そうなんです。はい、それが笠原の極み。すだちの香りを聞かせるべし。そうそう、そこね、すだちとクレソンの相性も抜群なんですね。要はわさびとすだちってなんか合うじゃないですか。はいはい、そんなイメージととても相性がいいです。お蕎麦にも合いますからね。はい、じゃあこれ一回ひと煮立ちしたらもう止めまして、はい、これでもう普通の蕎麦つゆになってるんですけれども、はい、ここにこうすだちを、ね、絞りますね。絞る。まあまあ入れますね。で、このもう皮も入れちゃいます。あ、このまま入れる。そう、この皮からもすだちはとても、ね、風味が出ますので、ね。へえ。で、このまま冷ましていただきますと、すごい美味しい、さっぱりとした。もういい香りがしてますね。次、クレソンの葉っぱでトッピングを作りたい。トッピング。はい、はい。これクレソンの葉っぱに、これシラスですね。なんか、ね、これ一仕事するんですね。一仕事したいですね。これね、シラス。はい。先週のレタス炒めたの家でやって大好評です。ありがとうございます。ここ最近のやつめちゃめちゃご飯に合うおかず。今日そばってまたいいの持ってる。ありがとうございます。最近ちょっと私も神がかってるかな。神がかってますね。いいレシピ連発です。はい、お醤油。醤油連発してます。醤油みりん。で、これ和えますね。はい。ごま油もちょっと入ってます。クレソンのね、葉を柔らかくて癖がないので、ほうれん草みたいな感じ。生でもね、だって食べれば。これだけでも美味しい。これはもうね、これだけでサラダとして食べてすごい美味しいです、ね。はい、こんな感じです。はい、でトッピング完成ですね。はい、完成でございます。で続いてお蕎麦茹でていきます、ね。はい、今回乾麺ですけど、これはあの茹で麺とかでもね、お好みので大丈夫ですかね。なければそうめんとかうどんでも美味しいと思います。はい、細いですね。これ茹でていきます。美味しそう。さあ、この後はクレソンの茎の使い方に注目してください。この後です、ね、お蕎麦がいいようですので、うん、はい、ここにですね、はい、先ほどのトトでクレソンの茎をこれ2センチぐらいの長さに切ったんですけれども、はいはい、これをね、このお鍋に一緒に入れて茹でたいと思います。ちょっと茹でる、はい、はい、そうなんです。それが笠原の極み。クレソンの茎はさっと茹でるべし。はい、クレソンの茎はね、さすがにやっぱ葉っぱより硬いので、はいはい、ここでね、さっとお蕎麦と一緒にもう茹でちゃいます、ね。一緒に茹でちゃう。もうこれ洗い物もね、少なく済んでいいですよ、ね。はいはいはい。でこうするとね、ぐっと食べやすくて美味しくなります。じゃ結構下の方まで食べれるんですよね。あ、もう食べられます、食べられます。ね、はい、うん。無駄なく使いますね。葉と茎のね、食感の違いを楽しんでいただきたいですね。柔らかい方が嬉しいですね。はい、じゃあこれぐらいでいきましょう。これぐらいでいいですね。さっとで大丈夫です。はい、さっとでいいです。したらあの冷たい氷水で ねさっと締めたいと思います、ね。はいはい、冷たいお蕎麦ですね。そう、冷たいお蕎麦、うん、おつゆ もこれあのキンキンに冷やしてありますので、ね。あ、なるほど、はい、いやー、なんか夏って感じがしま す、ね。氷のこの音と、ね、そうめん食べたくなってきちゃったす、ね、すいません、そうめん食べたくなってきちゃった今の時そうめんでやってもこれ美味しいですよ。あ、なるほど、そう。そうめんでも大丈夫。うどんでやっていただいて、ね、水で締めてくれた方がいいですよね。そうですね。綺麗ですね。カルピス飲みたなったもん。あ、なるほど。やっぱそれぞれにあるんですね。夏といえば。じゃあこのおつゆをね、注ぎます。絶対美味しいと思う。はい、そして先ほどあえておいた。あ、これはうまそうだ。麺のっけますね。へえ。たっぷりですね。たっぷりのっけましょうね。これヘルシーですね。ヘルシーです。はい、これで完成です。これでクレソンそばの完成です。やったー、いただきます。はい、じゃあお持ちください。おい、いやー、美味しそう。じゃあ皆さん召し上がってください。香りがもうなんかいいですか。香りごま油といかがですか。上だけでサラダとしても全然食べれる感じですよね、うんうん。クレソン、これがこんなにたっぷりクレソンなかなか食べないですよね、うん。クレソンだけ主役ですからね、今日は。うわ、うまっ。おいしい、ほんまや。わあ、おいしい。これでご飯いける。うまっ。
苦味とかどうですか？ない、全然ない。ごま油とね、うん、あれでちょうど消えちゃって、うん、程よい感じですね。とっても食べやすいですよね。あ、これ美味しい。そばと合わせて、うんうん、このクレソンの味と爽やかなこのお出汁と、うん、めちゃめちゃ爽やかだから、うん、上に天ぷら乗せてもね、うんうん、あいいですね。あ、そうですね。これに爽やかだから、あのまあ、アレンジで梅とか、あ、いいですね、なんかちょっとつけたりとか、はい、これからの時期ぴったりです。さて、クレソンそばの笠原の極みはこちらです。すだちの香りを効かせるべし、クレソンの茎やさっと茹でるべしでした。皆さんもぜひ今晩作ってみてください。笠原さん、本日はありがとうございました。今日ご紹介した料理の詳しい作り方はエッセー6月号の182ページに掲載しています。